なんかさ、ショートで流れてくる、ものづくり系の動画あるじゃん。なんかすごい、なんでこんな機械持ってんねんみたいな。すごい高そうな機械でさ、切削したり、なんか切り刻んだりする動画、あれめっちゃ好きなんだよね。あれさ、同じ機械持ってたとしても、あんな綺麗にできねえな、私は。私雑っていうか、あれなんだよね。折り紙を折るときさ、正確に半分に折れない人だからさ。厳しいかな。あんな風に綺麗に削るのは。